次は少々痛くなりますよ。もはや帰る場所などあるまい。
この程度じゃ足りないし、などあんまりもっと知ることかつかです。早くしなどあんまり知ること
もはや帰る場所などあるまい。
少々痛くなりますよ。ん、これオートできるっけ。一回クリアしてからオートじゃなかったっけ。完璧なクリアじゃないからオートになんないでしょ。あ、これのバトルはオートだな。これはオートだ。あ、これは、あ、オートにしてなかったわ。あ、こっちのオートね。あ、こっちのオートはなってなかったわ。画面見てなかったわ、あんまり。
あ、倒したなと思ってるから。倒してなかったらさ、あれと思うんだけど、倒してあるしなと思う。あ、こっちの音のこと言ってんのね。あー、何のことだろうなと思ってたわ。うん。こっちの方の試合、このステージのオートは多分クリアしないと無理だから。じゃあもっと効率が悪かったんだ、今まで。効率がめちゃくちゃ悪かったんだ。オートになってないもんね。うん。画面見てなかった。倒してるなと思って。あ、倒してる、倒してると思った感じ。まあ、テーマは育成と、あれだから。E なんてのは育成とあれだから。あれ。CD くらいから。まあ、120目指す人たち。100から120目指す人たちが経験値を上げる。AB なんてもう、ね、まだ育ってない人たちなら、やった方がいいってことだ。昔はイベント、もう育てるメンバーを使ってたけど、効率悪いなってことに気がついて、レベル上げも兼ねてこういう風にやってる。武器とかは多分ちゃんとつけてないからね。でも何人かいるからね、そういうにはいかないけど。じゃあ、だいけど。あれなんかほぼ当たんねえよな。だから奇跡だと思うわ。3周年のあの、ウーボの、ひなのが当たったのは、マジで。やり始めた時に、それだったんだよね。3周年。まあコマーシャルとかもやってるし、面白そうだからやってみようと思う。何回かやってしまうのが当たったんだよ。こんな当たるもんなんだろうと思ってたら、やってみたら当たんねえっていう。この前の UR も、これ逃してるしね。これ的には多分解放だよな。絶対こうだよな。今回の女の子も取れない。女の子っていうかこれ、戦艦なんだけどね。擬人化してるだけだから。うん。あ、だからちっちゃい女の子みたいに、このウサギの、まあ、ちっちゃい女の子に見えるってことは、前の方だね。前の、あれだね、航空じゃなくて前のやつだね。前の人らじゃね。うん、小型な女性みたいな感じのあれなのは、前の女性だね。後ろよりは。小さいっていう、機体が多分小さいって。を表してるんだろうけど。さっさとバッハで終わるわ。バッハで終わる。この人たちは次の機会の戦いが待ってる。大事なのは、あの戦いはし。
きの皆様、次は少々痛くなりますよ。戦場での指揮官は
次は少々痛くなります。ようやく終わるよ。で、いいんだよね。